電撃文庫。俺の妹がこんなに可愛いわけがない。綾瀬イフ。そうしていろいろな人に祝福されて、私たちは結ばれた。幸せな歳月はあっという間に過ぎていき、繰り返される日常もその形を少しずつ変えていく。なあ、そろそろだよな。ええ、そろそろですよ、お兄さん。お、なんだお前、えらく懐かしい呼び方だな。思い出していたんです。あなたと出会ったばかりの頃を。ぎ、どんな光景を回想しているのか、主人は顔色を青くする。その表情は何年経っても子供のようで、私はついクスクスと笑いをこぼしてしまう。何を想像したんです？お前が鬼のような形相で俺にハイキックをぶちかますシーンだよ。あら、久しぶりに蹴られたいようですね。やめとけ、体に触るぞ。本当にこの人は変わっていない。スケベでバカで変態でシスコンで、そしてとても優しい大好きな人。まさかお前と俺が結婚するなんてな。初めて会った時は思いもしなかった。はい、私もです。夫が私にプロポーズをしてくれたのは、彼が地元の会社に就職してからほどなくのことだった。私の両親の前でいつか霧野に向かってそうしたように、私を愛していると叫んでくれた。そして、ただいまー。うっ、霧野おま、いきなり入ってきやがって。挨拶は玄関でしろ、玄関で。びっくりするかなーって。何歳だお前は、子供かよ。ごめんごめん。あ、これお土産ね。霧野、久しぶり。綾瀬、久しぶり、元気だった？霧野も変わりないようでよかった。当たり前じゃん。あたしを誰だと思ってんの？そうして親友は私の大好きなあの時のままの笑顔で笑う。成長した霧野の美貌はまさに輝かんばかりで、私は一瞬気を失いそうになってしまった。そんな彼女は今や海外でプロのモデルとして活躍している。今日は数年ぶりの帰国というわけだ。それにしてもお腹大きくなったよね。予定日もうすぐだっけ？うん、女の子だって。へえ、女の子。そっか、ならしばらくは私日本にいるよ。え、いいの？もちろん、めいっ子の顔、綾瀬の次に見たいしね。バカ言え、2番目に見るのは俺だ。はあ？私が先に見る。相変わらずわがままな女だぜ。なんか言った？別に、もうすぐお前もおばさんだなってさ。ちょ、あんた、女の子に言ってはならないことを。もう二人とも、久しぶりに会ったのにいきなり喧嘩しちゃダメでしょ。咎める私だったが、変わらない二人のやりとりが微笑ましかった。ねえ、あんたこそ赤ちゃんが生まれたらお父さんになるんだよ。おう、そうだな。で、綾瀬がお母さん。うん。お父さんがおじいちゃんで、お母さんがおばあちゃん。でもって私が、おばさんか。
はあ、歳月って怖い。がっくりと肩を落とし、引きつった笑みを浮かべる桐野。その頭に彼が手を乗せて苦笑している。かつての私なら嫉妬していただろう光景も、今の私には幸せの象徴であるかのように思える。私は仲睦まじい兄弟を見つめ、膨らんだお腹をさすりながら静かに祈った。こんな穏やかな日常がいつまでも続きますように。